What's going on guys? ダンクマンヨシです。今回はタイトルにもある通り、リアーナとケビン・デュラントについての動画です。まあリアーナといえば誰もが知ってる米国の歌姫、ケビン・デュラントももう NBA のスーパースターですよね。今回はこの2人の関係について話していきたいと思います。まず第一に、ケビン・デュラントはリアーナの大ファンで、ツイッターとかにもリアーナが自分の誕生日を祝ってくれたらいいのになとかツイートするぐらい大好きなんです。ですがリアーナはレブロン・ジェームスのファンを公言しており、レブロン・ジェームスのことが大好きなんです。そんな三角関係の3人ですが、2017年の NBA ファイナル、ケビン・デュラントがウォリアーズに移籍して初めてのファイナルですね。ここでいろいろと事件は起こります。まずリアーナがケビン・デュラントがシュートを打ってる時に外せと叫んだり、逆にケビン・デュラントが相手をノックダウンするスリーポイントを決めた後にリアーナを見下ろすなど、そういった場面が見られました。結局このシリーズはウォリアーズがキャブスに勝って、まあケビン・デュラントがレブロン・ジェームスに勝ったって形になったんですけど、このシリーズの後にリアーナはそれでもまだ私はレブロン・ジェームスのことが好きだという画像をアップしたり、そしてその他にも面白い動画をアップしたのですが、その時の動画を見ていただきたいと思います。それではどうぞ。はい、以上になります。動画のリクエストがあれば検討しますので、ぜひコメントください。 Alright guys, thanks for watching. Please subscribe, like this video and share, and comment what you think about it. Alright, see you guys on my next video.